じゃあ、ワキさん、入場お願いします。ちょうどいい人数、ちょうどいい人数、ましょうか。はい、まずあの僕の部屋なんですけど、10万個ガチガチを所有してまして、一応こんな感じですこれ僕の部屋なんですけど、非常に素敵な空気のいい ね、ここに一応シールとか玩具とかいろいろありまして、まあ後ろの台紙なんかコピーなんですけども、まあパワースポット、そうですね、はい、あの たまにあのこちらの方にテレビとか来てね、ここからお送りすることもあるんですが、まあ、ぜひお友達になっていただいてね、今度から1人2人3人で、ね、仙台まで来なきゃないんですけどね、この辺あたりをぜひね紹介させていただきたい。そこですが、台紙をもう行っちゃいましょうか。やりましょうか、ね、はい、ちょっとあの、ね、はい、ファイルを整理してたらこんなのが出てきたんですね、ザ決定版ついに出た全6種類謎の超ヘッド登場というこの台紙なんですが、これ見たことないですかね。これまたがヘトロ号で後ろ無半径で撮ってもないんですけど、写しましょうか。画像いただきます。これですね。でザ決定版ついに出たということで、全6種という、はいはいはい、もう6種自体が、他に国際的に何なのかわからないという、これは皆さんどうですかね。なんか全然わかんないですけど、非常になんか謎めいた台紙で、なんかね、宇宙的な、ね、あのお小遣いを全部使ってしまうような。これはもう皆さんご存知ですね。今日もあのシール買った時に1万2000円のね、これ夢工場のシールが載ってるんですけど、はい、あのビッグリマンヘッドって言いながら見えますよね、ここにね、これね、これこれ夢工場、夢工場、これ1万2000円で今日売ってましたシールね、これ欲しいんだけど1万2000円なちょっとな。あとは気になるのは全国のビッグリマンなんですけど、はい、ここにねプロゴルファーさんが覗いてるっていうこれね、本当だ、このシールっていうのは単独でっていうのは見たりとかしたことあるんですかね。何のシールか分かりますか、ね、分からない、この色合いが全然おかしいですね。このびっくりは謎の第5位な天使号っていうね、これど真ん中の色全然違いますよね。いや、もうホログラム感を出してるのも分からない、ね、うん、これが幻の第6弾ということで、同じような形でミニノーボットなんですよ、これ、はいはい、これも見たことあんまないですよね。こっちはこっちなんですけど、まあ、かなりこの横にあるこのキャラクターがね、あのなんかこうミニノートをあのみんなで見てるとバカバカしてるね、なかなかいいですよね、その雰囲気がね、この今やっぱり緩いこのキャラクター的なものが乗っかってるのが楽しいぐらいですから、はい、ねえ、そう、まあ、若干あの印刷がずれてるね、ミニノートね、はい、さらにですけども、よいしょ、これ色が乗ってなかったのかな、これは単独で見ますね、ビックリマンスタッフ、はい、はい、ヘッド兼15種ということで、まあ、色合いが全く違うような、まあ、これは全部15種が並んでますかね、ボード自体でも売り場ないですね、この缶は。これでもシール缶かなんかではね、このだけ売ってるってのありましたよね。ありましたけど、ミクロはないですね。まあ、ないですね。ないですね。これなんかもなかなかレアかなと思います。いいですね。良ければどうぞ。まだまだありますよ。はい、ビックリカーです。おお。これも初出しですね。はい。これだけ出てましたね。前見たいです。これ見ました。はい、これバンバンね、シールがこうさりげなく貼ってあるっていうね。このシールだけでもコンプリートしたいなって、これ、ね、シールの感じもハードとかでファンシーなんですか、まあね、スーパーデビューのね、エルさんがね、上の方にありますけど、このなんか、ビックリカーに関してはこの車もね、この辺なんかも、ちょっと見たことがない車ですよ、この辺あたりでやっぱさ、確かにここ入れないですね、入れないですか、はい、シール剥がれても多分ね、買えない可能性が高い、そうです、で、あとはこれですよね、はい、びっくり軍団、はい、で、これが名前が分かったシリーズね、びっくり人間、これ結構あの平べったい木型です、まあ、コンプレックスの方に戻りました、平べったい木型ということで、この3の商品なのかな、はい、ですね、まあ、大変でね、あのイベントで受けたのもあって、はいはいはい、はい、でも色合いとか見て、ね、やっぱ台紙とかミニブックっていうところで全体像を探るっていう意味では、うん、かなりの希少価値はあるのかなと、そうで、これ名前分かりましたからね、ね、絵柄もなかなかいいですからね、背景はとかね、これ結構レアじゃないですか、 B5 版びっくりカバー、これも初なんですけど、ね、これも全部で6種類らしいですけど、ね、びっくりカバーっていうカバー自体がこれなんか知ってる人は持つんですけど、分かんない、入荷はないですね。あとは、まあ、ちょいちょい出ます、これビックリマン時計、これの全体像も見えないですけど、
これを見ることによってね、知ってる、一個一個ね、だいぶ俺も知ってる。これでも芸能人一個二個持ってる人いますよね。これはそうですね。ね、まあ、でもキャラによってはやっぱ出ないクイズもありそうだよね。しかもピンクには、これが出ないわけですよね。どういう人なんですか。そしてまあ、あとは、あ、これもだね。全ヘッドのバロフとビックリに、あ、これもね、名前が分かってる、ね、これも名前分かったバージョンですよね。おお、あれに見えるのは次回じゃないとかね、木久扇師匠、天魔界を映し出せとかね、左下のはバンダイの税金なので全く関係ない、適当が映ってるんですけど、はいはいはい、そのおもちゃの関係なんですね。でちょっとあこれもだ、これが大当たり第16弾ガンダムはなったんですかね、マンドロコの誕生、ヘッド5枚の36枚、この辺の詳細ってもこれも普通に見えるんじゃないですかね。あと全く関係ないですけど、大丈夫だ、このシールと大事にもですよね。この辺あたりもいいでしょ、シールね。ね、あ、びっくりまでしませんから。この辺の大事になるとは思わなくて。いや、いいと思うんですよ、出ないです。これね、手元に持ってるシールで、ね、この辺あたり、面白いことはさ、逆シール、キラキラシールも入ったよ、ね。この辺あたりの前方っていうのも分からない。なるほどね。うん、はい、まあ一応この辺がこの11月の末に、ファンダだけでミクロカーでやった他の台紙ということで、はいはいはい、